聞こえるぞ。異教の民の救いを求める声が、大いなる天の果てまでが我らの教えを求めているのだ。彼の地の蛮族の王猛角は顔面にも我らを拒んでおる。信心なき王を我が奇跡の技で導いて信ぜよう。この大剣領主張角と共に来たれ。天の教え救いなき戦場でこそ広まろう。哀れなる南の迷い子たちに光天の光を施そうぞ。をもって教えを説くのだ。南蛮の民を我らの同志に迎えようぞ。よそ者め、俺たちの土地から出てけ。無知とは時に急ぎ天の力で目覚めさせようぞ。この首悲しく渡せ。この町の敵気存分に味わうがいい。なんたる邪気か、天罰を下してくれるぞ。勝ち日もあれば負ける日もある。敵将我が討ち取った。敵将我が討ち取った。これぞ天の意志よ。なあ、このような過酷の地に住まうとは痛ましい。我が奇跡で何時らの苦しみを取り払おうぞ。オラたちが耐えるしかなかった毒が、痛くない、痛くないぞ。ご金万歳。で、毒を消すなんて、これが奇跡か。信せよ。万歳、豪気万歳。東光兵は無敵だぜ。怪しい術を使いやがって。
敵将我が討ち取った拠点がやられただと？
後天万歳。恐れるがよい、これぞ我が聖兵。なんと化け物を飼いならしおるか。真の理論は異教の不理論にも通じるのだ。何、これどうしたんだ。であれ、光天の光は広く注がれよ。来たれ、太平の教えにて導いて神勢をぞ。うるせえ、見下した上にごちゃごちゃと。手製仙人め、おめえなんざクソくらいだ。対象同士勝負しようじゃねえか。
のわしが。敵将、我が討ち取った。天の教えに国境はなし。野蛮な猛獲らを打ち果たし、南蛮の民を同志にすることができた。この天の教えは確実に浸透しつつある。だが太平の世の到来、この現実を直視せず、いまだに教えを信じようとしない愚者がいる。我はまだ戦わなければならぬ。